皆さん元気ですか？今、舞台挨拶をね行った東宝六本木シネマズからお送りしています。二人で気丈に頑張りました。頑張りました私もお知らせすればよかったな。インスタで言ってないの？あ、言っていいですか？今日はね、今日はビーツちゃんもインスタライブに参加してくれます。乙女の皆さんよろしくお願いします。あ、ビーツ、ビーツ一仕事終わったのにね。ビーツお疲れじゃん。ビーツ行っちゃう。そういうところが落ち着くよね、うん、ゴロゴロ言ってる。はい、では視聴者の皆さんも集まったところで映画真夜中乙女先生乙女の集いボリューム3を始めていきたいと思います。イエー。はい、ここで、本日舞台挨拶にね、あ、どうも今からお呼びするところだったんですけど、あ、マジちょっと早かった？いや、大丈夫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 、ごめん、もう参加すぐしたくてさ気持ちは大事です。じゃあ今日はビーツと4人で、はい、ビーツ若干後ろ姿だけど、かわいい。いやもう、じゃあ3人が揃ったところで映画を見た方からの質問にできる限り答えていきたいと思います。はい、お願いします。素敵な質問よろしくお願いします。この段階でフォローする人多いの？コメントが出ないね。コメントが出ないですね。レンコメント出てる？質問ってそこに来るんじゃなかったのね。出てるけど、ああまだ出てるか。まだな、質問っぽいコメントは見受けられない。こちらは。てかさ、うん、さっきさ、俺、ラストさ、最後一人ずつ喋ってくださいっていう流れがあったやん。うん。電話来てマジ申し訳なかったっす。いやいやいや。いやいや、めちゃめちゃ面白かった。じゃあもう。あの時、絶望しかりになってる。本当に？で、あの、誰や思って見たら、うちのメンバーの岸優太だったんですよ。なんか、俺がせっかく最後や、なんか申し訳なかったし、相談できずに、行きたいなって、あの、いいこと言ってあげたいなと思って、その矢先に着信音めっちゃ劇場鳴り響いてたよね。岸君は前の子供戦争見た？見てくれた。なんて言ってた？そう、それでどうやったって聞いたら、ちっちゃい声で、首振りながら、いや、分かんなかったって言ってました。マジ？いや、岸さんにはちょっと、まだ分かってくれてなかったですね。なるほどね。今だったらちょっと分かってくれてるかもしれないですけど、1回目を見たすぐにはちょっと全然分かんなかったみたいです。何が分かんなかったかも分かんなかったんで。うん、なんか本当にマネージャーさんから聞いた話では、その帰り送ってもらってるじゃないですか、マネージャーさんに。岸さんが発した第一声、マネージャーさん、分かりました？だったらしいです。いや、やっぱ、何回も見て分かるようになってほしいですね。うん。ぜひぜひ、そうっすよ。分かんないことがね、絶望ではないんで、全然。確かに確かに。いいこと言う。さ、質問は？質問。そっち見れてるんすか？質問ね、あんまないから。いいの？好きなことというか。あ、ここにあるの？あ、ここが質問なんだ。あ、来た？なんかもうちょっと下がっていきます。一番、あ、明日友達と見に行くんですけど、ここを見てほしいっていうとこありますか？リンクある？初めてなんですかね。うん。多分そうっすよね、多分ね、その感じ。いや、だから、ここを見てほしいっていう、決めちゃうと、そうなんだよね。他のことが入ってこなくなっちゃうから、なんか本当に、とりあえず本当に感覚をつかむ、うん、まあこんな言い方言っていいのかわからないですけど、流し見というか、ある意味。まあ、あまり気負わずに。感覚をつかむぐらいの、そう、フラットな気持ちで見てほしいかも、最初。1回目は。逆にさ、レン君がさ、じゃあこれが別のメンバーの映画
だとして、レン君がメンバーの主演映画を見るみたいな気持ちでこの映画を見てたらどういう気持ちになった？わかんない、そんなわかんない、憶測でなんかある。あー、でもわかんないなってなるかもしれない、もしかしたらやっぱさ、主演やらせてもらうってなっていっぱい本も読んで台本も読んでいろいろ話を聞いたから理解できてるけど、ちょっと僕の頭ではっていうところはちょっと岸さんと同じになっちゃう可能性はあるかもしれない。なるほど、ね、正直なとこ。えらいぞ、えらいぞ。あ、ミツ、まあでも噛めば噛むほどいい映画だと思うから、うん、1回目はね、うん、さらっと見てもらったらいいんじゃないかな。1回目でガーンって入る人もいるし、2回目、3回目とか、うん、なんならエンドロールで私は泣けたから、うん、か本当に人それぞれだと思うから、うん、とにかくちょっとこうリラックスできるような服で、リラックスが服いいよね、映画を浴びるようにさ、見てほしいじゃないですか、なんかこうリラックスできるような服で来てくれたらいいんじゃないかなと思います。レン君、エライザさん、一番緊張したシーンはどこですか？一番緊張したシーンか、あ、でもそれで言うと一番ラストシーンかな。やっぱスタッフさん総出でっていうところがあって、その僕のお芝居もそうですし、スタッフさんの動きとかも重要だったじゃないですか。どっちかが失敗したらそれはもう一回ってなるわけなんで、なかなかその僕とそのスタッフさん方が動いてくれる動きとかっていうのを合わせるっていう意味では、多分僕もそうですし、その時居合わせてくださってたスタッフさんも多分あそこが一番緊張したんじゃないかなと思いますね。なるほどね。うん。偉いぞ。私緊張してないと思います。なんだと？毎回そう。あんまり、あ、知ってる。あのクランクインから1ヶ月前までから、うん、1ヶ月間ぐらいはずっとめちゃめちゃ緊張してて、いや、でインすれば大丈夫。毎回そう。大体そうです。でも確かに俺も本読みとかリハが一番緊張したかも。ねえ。なんで？ね。いやだからまだ多分。なんか。いや、リハーサル室で芝居するのすごい難しい。あ、まあね。まあ、あとタスクさんとかとエライザさんとかと二宮さんとのあの関係性もまだできてなかったから。そうですね。あの人見知りっていうのが出て、すごい緊張しました。そこが一番。んもうだってそんな人見知ってるようには見えなかったけどね、レン君。いや、めちゃめちゃ人見知ってましたよ。本当？もうなんかね、そうよね。おいくつですか？ああ、若いですね、へえみたいな。じゃあ俺が去年の年末さ、去年一昨年か、一番初めに会った時あるじゃない？うん。一番初めにあの会議室。はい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 。あの時雄弁に語ってる俺見てどういう感じだったの？あー、テンション感ついていけっかなみたいな思っちゃってましたよね。やっぱすごい、あのやっぱ割合で言うと0-10で喋ってたから、ずっと二宮さんがそれを受け止めて理解してっていうところでちょっと時間かかっちゃってたかも。なるほどね。うん、なるほどね。だってもうエライザさんとかの目見て挨拶できんかったもん最初。そんな人見知ってたんだ。そうそうそう、お互いね、ちょっとそこを張ったね。次、すごい質問いっぱい気になるけど、クランクアップした時の感想、ちょっとマニアックのおすすめのシーンありますか？あとなんかちょっとマニアックのおすすめのシーンが聞きたい。ちょっとマニアックのおすすめのシーン。ちょっとマニアックのおすすめシーン。俺、花一門目かな。花一門目。あれマニアックだよね。あれマニアックだけど、あ、言っちゃったパターンのやつ、これもしかして。全然大丈夫。まあ、いっか。花一門目のシーンはちょっと、あんま俺も奥の方でやってるんですけど、その時の、あの、なんか僕の表情であったりとか、結構
ちゃんと真剣に大人が花一もんめしてる姿ってのを見てほしいかも。いいね、花一もんめね。うん、あそこいい、好き。なんかね、結構私服で出てるんですよ。あ、そうだね。そう、うん、だから、どれが私服か当ててみてほしいです。そう、エライザの衣装と私服が混ざり合ってるんですよ。そう、うん、あ、そうなんや。そう、そうですよ、大事なシーンは私服。だって、エライザが似合う服、エライザが一番知ってるじゃんっていう、ね、いやいやまあね、確かにみたいな部分もあるから、そういう部分はちょっとこの映画に生かしたいなとは思っておりました。というところで、そろそろ終了のお時間になってしまいました。早っ。ここでお知らせです。なんと2月1日から映画真夜中乙女戦争のコメンタリー上映が決定しました。コメンタリー上映って何ですか？コメンタリー上映とは、私たちの解説や裏話を聞きながら映画を楽しむことができるスペシャルな映画体験のことです。スペシャル。2人はコメンタリー収録どうだった？楽しかった。楽しかった。なんか改めてさ、なんか普通の他の映画とは違うようなさ、もうみんな真剣に物語を解説するというか、あのテンション感のコメンタリーの経験がなかったから、ちょっと新鮮な気持ちもありつつ、皆様に伝わるようにっていうのを意識してみんな喋ってたから、すごい理解しやすいんじゃないかなと思います。その岸くんにも聞いてほしいよね、コメンタリー。岸くん、そうっすね、あの仕事の行き帰りとかにでも聞かせてあげたいです。えらいぞ。どうって楽しかったですし、なんかこういいですね、こう、うん、一緒に共演した皆さんと見て、うん、あーだこーだ言う時間って、うん、本当に幸せだなって、うん、なんか平和だなと思いました、ね。うんうん、はい、そんなこんなんで、ぜひコメンタリー上映見てもらいたいですが、そしてこの後、はい、16時に公開御礼 PV と新ビジュアルが公開されます。あの公開御礼 PV は僕があの自分で編集した前の乙女戦争のスペシャル映像なので、ぜひ見てください。レン君見てね。もちろん、はい、見させていただきます。はい、そして最後に皆さんにお願いがあります。この14時、この後16時に皆さん一斉にハッシュタグチーム常連、ローマ字でチームで常連をつぶやいて、うん、映画真夜中乙女戦争をもっともっと盛り上げていってください。ちなみに茎わかめは世界トレンド1位だったそうです。すごい、すごい、マジで、すごい、現実になって思ってるやん。中瀬さん、最後何かありますか？え、蓮くん、最後に何かありますか？ああ、そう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 、最後に、なんか結構コメント見てたら、やっぱ受験とか、受験終わったら見に行くねとかっていうのもあったから、ほんとそういう時期だと思うので、で、受験勉強とかも頑張っていただいて、あと、まあ、風邪とかもひかないように体調に気をつけて見に来てくださる方は、これからもたくさん見て、感想これからも引き続きつぶやいててほしいなと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。ということで、本日はこんなところで、はい、真夜中乙女戦争を引き続きどうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。レン君、また後で歌いたい。よろしくね、また。